さあやってました、サートレイヤル。さあ来ますよ来ますよ、カミングカミングインカミング、キャッツハートタイト。まあ今回も気象はナッシング、まあそれはまあレッツゴーテルスの、まあ、フェイド、まあ宿命なんだ。さあ氷のゲームモードセレクト、ゲームモードディセッション、まあここはこの氷だね。でネクスト、じゃあ今回はね、実はねオペレーションするって決めたんですよね。今回ね吸収ゾーンの今回オペレーションするのは確かねキャー85だったな確か。実はね鹿児島メインラインはその前回やったから今回はやんないで、今回はこのなんとかマロンラインのキャー66じゃなくてここをセレクトするとシフト、キア85システムってこと。キア85多分ね、キア85システムは多分知ってる人が多分多い車両だと思うんだよね多分、うん。一応俺もまあスケール形だけは一応知ってる、うん。多分みんなも知ってる人は多いよね。でタイムゾーンはそうだな、タイムゾーンはエブリング OK。 じゃあそのなんとかマロンからハクタまでやっていこう。ディステッションオーライト、そうだね、いいじゃないか、いいじゃない。ゼイクもあとね、キア85システムで昨日ラビットトレインとして投入された、今もローカルラインで活躍してるグレートトレイン、まあ名称がわかんないけど、まあこのトレインはまあちょっとオールトレインなんだね、いわゆる古いトレインだね。だからスペックは若干多分今そのネクストジェネレーションのトレインに比べちゃえばまあちょっと若干まあロースペックなんだね。まあ、いや OK、 シグナルカバーブロー OK、 レッツゴー、ライズスピード OK。 というわけで早速確認していくわけなんだが、まだグリーンシグナルで、キア85はまあやっぱり宿命だけどやっぱりスローリーだな、若干若干他のトレインに比べたらスローリーだな。まあでもまあ性能的な問題ない、まあ普通にスペックがローだと思う、そこをソウルやあれ気合で補うのが俺の役目なんだ、俺のドライバーとしてな、クレイジードライバーとしてな。オッケー、そういうな、逆に進化してみた、このなキア85がなかったら多分今のニュートレインも多分ねクレスでなかったんだよ、そう、うん。だからそう、多分山手ラインも中央ラインも総武ラインも多分このキア85がなかったら多分クレスでなかったと思うな多分。で右にライトに見えるのがなんだこれ、スムくん、スムくん、ご飯がご飯がスムくん、いやスムくんだよね、スムくんじゃないのそれ、ごめんごめん。でもあの CM 確かすんげえ怖かったイメージがよあったよね確か。いや確かあれフィアの CM だったよね、フィアじゃない CM だったよね。まあいや、でライトに見えるのがまあグレーのファームだね、畑だね、畑しか見えないね。でレフトに見えるのがまあ住宅地だね、多分この辺の土地は結構暑いだろうから、まあねそうだね、引っ越すだよね、要チェックだな、うん。オッケー、グリーンシェンカーバーブル、オッケー。で、まず、ネクストセッションは、本末ね。ドアマスか、ドアマス。なんだ、ドアマスってなんだ、なんか、どっかのアニメ出てきそうな名前だな。まあ、そうだもんね。あー、さっきさっき、オッケー、テンション上がってるけ。ブレーキングポイント、オッケー、ブレーキングレベル、レイド、オッケー。さあ、ブレーキングポイントが来てるね。やばいな、やばいな、やばいな、やばい、やばい、やばい、止まってけ、止まってけ、ストップ、ストップ、エマージブレーキ、やばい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 、止まるか、止まるか、止まるか、止まるよな、止まるよな、止まるよな、待って、やばい、やばい、そうだな、オーバーランしますの怖いわ、待て、おい、作業、作業、オッケー、ダン、おい、スローダン、はい、スローダン、はい、スローダン、やばい、やばい、やばい、ちょっと待て、やばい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 、ブレーキをしっかりする、ブレーキ、オッケー、待て、行けるんじゃないか、お、待て、待て、お、よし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 、行くぞ、おい、おい、止まれ、おい、止まれ、よし、来た、できてねえじゃねえか、まあ、やばい、オッケー、オッケー、オッケー、ムーブトレイン、ムーブトレイン、ムーブトレイン、ムーブザトレイン、オッケー、スモールフォワードフロント、スモールフォワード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 、ノーララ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 ラ、オーガーッ、ノーホーリーマッツ、くそ、いや、おつけ、確かにまあ、あれでもまあ、今までのマシだ、今までのマシだ、今までのマシのオーバーなんだ、それに今回がダメなら、ネクストで運命を修正すればいいんだからな、そう、望まれない運命はな、修正すればいいんだ、望まれない未来はな、チェイスしてくるんだ、I change the future! Let's go! Alright! OK! イエローシグナルカンバード。そうだな。でも、そう、あともう一つ。ちょっとスクリームしすぎたら、ちょっと喉痛くなるから、あまりちょっと下げましょう。ウェーブに下げたら乗ってくるとした。あ、そうだ、あと一つ。今回紹介したのって、今回は、エクストリームストップコードで使うんだよね。このエクストリームストップコードを使えば、はぁーそう。スピードをゼロにシフトできるわけなんだよ。そう、うん。これがこのままスクリームもない。まあ、やめてこう。OK、マジで。で、イエローシグナルの、あれ、カーションシグナルから45ね。45を超えないで、スピードリミットを45からそこを超えないで、で、最悪、この、そうだね、エクストリストップコードを使って、まあ、車両を完全に交代停止させよう、でも、ユージングスキルはそれはそれで問題だから、まあ、これも、エクストリスピードカップコードの極力使うでしょ、極力。本当に、エマージシンドグラム使う、極力使わないのが、まあ、俺なりのスタイルなんだよ、俺は俺のドライビングスタイルやらせてもらうから、そう、やっぱり、なんていうこと、やっぱり、物あるものさ、あー、そうだ、待て、そうだ、待て、ネイギーさん、おいおい、あー、待て、おい、返せ、ディターン、ディターンコントロール、そうだそうだそうだ、何やってんだよ何やってんだよ、イエローシグナルだったじゃねえか、そうだそうだ、さあ何が ATS だよ、ヒューマンソブジェクトか、ブラックライトフューチャー信じてると思うなよ、まあ いや今目の前だから、うん、アイルマンだからタイムリードがどんどん伸縮してんだよ、タイムリードが、間に合うのか、つか間に合うのか、これ次のネクストがあれ5時345なんだね、でスピードリミットが75、やばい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 、間に合うか、やばいぞ、これもうあれだよ、30セカンドしかない、30秒しかない、でも30秒で未来は変えられるのか、いや、変えるしかないんだ、変えなければ、間違いでフューチャーパズルの未来からな、ここに変えるんだ、俺にはチェンジできるな、フォースとパワーを持ってるな、行くぞ、エヴァンスルー、あー、間違いない、間違いない、エヴ
前ありがとう。エクスプルコードもアクティブ。ほお。オッケー行くぜ。待って、ここでエクスプレブレーキコードでゼロ止める。行くぜ。ゼロで強肩止める。待ってな。オッケー。200でやろう。はい、オッケー。54321081765422。はあ。忘れ物のないようご注意。ダメだ。クソ。まあ分かってたさ。確かに0メートル厳しいな。でも3メートルショーディスタンスだったらあと3メートル。あと3メートル速ければ俺はグレートストップだった。グレートストップ。いつかハイスピードからのエクストリームブレーキングで、そうだな。いつかやってみたよな。俺いつかできる。しかしオールのスペックとか言ったけど、エクストリームスピードコードすればよく言うけどこのオールスペックも回収できる。いやでもそれじゃあやっぱりトレインに、まあ、オーバーロード、まあ、負荷がかかるよね。やっぱりもともとオールトレインだからやっぱりあまりその力をかけつけたぶんぶっ壊れブロックしまう可能性があるんだね。 OK でストップポジションが約400程度だな。うん、だいぶ短いな、この後のディスタンスは。結構小ディスタンスだからな。うん、あまりスピード出しすぎない、そうだな。ちょっとスピード出しすぎないで、こうスピード。スピード、でもスピード出しすぎない、いや、スピードさっき出しすぎないで、出しすぎないで、結果、オーバーランしないで、ちょっと前に止まっちゃったんだな。うん、ちょっと若干スピード、待って、危ない、そう、ごめん、スピードなんだな、45、OK。でも、腹ターン、ストップ、ストップポジション、カンファームド、OK。カンファームド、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 OK、待ってね。はい、ゆっくりしごい、はい、ゆっくり、はい、バック、はい、オーライ、オーライ、オーライ、フロントに、フロントに、OK、前進、ムービング、ムービング、ムービング、OK、待って、ブレーキング、エイドブレーキング、エイドブレーキングにして、ブレーキング、ブレーキング、待って、はい、ブレーキング、はい、OK、スローリーにだ、ジャストストップだね、待って、スローリー、待って、3、4、3、2、1、0、9、8、7、6、5、待て、やばい、エマジ、よし、なんとかジャストだな、オッケー。ちょっとエクストリームブレーキングコードも使っていけるね。次エクストリームスピードコードなら、ストップコードなら、エクストリームブレーキングコードなら、はっきりせえやん。心に迷いがあるからな、そのコード、あれ、ニックネームさ、まともに決められてんばな、まともにコードを使える資格はないな、まあ、や、やっていこう、オッケー。システムオンライン、レッツゴー。よし、心に迷わないな、浮かべきロードは一つ、そう、ターミナルのみだ、終点。で、向かうべき、フューチャーも一つ、ハッピーエンドオンリーだ。心に邪念がなければな、イージーにことはすべてことお前らに90してるぜ。さて、で、ネクストはどこだ。袖なんとかステーション、読めねえ、全くもって読めないぞ。俺は全く、まあそうだな、俺はそのジャパニーズのディフィカルだからな。そう、ディードするのも、そのあれスピーキングするのも難しかったな。でもやっぱりイングリッシュよりはイージーなんだよ。それはやっぱり俺がジャパニーズであるからなんだよ。まあでもやっぱりアナザーカントリーヒューマンからすればやっぱりジャパニーズは難しいからな。でもやっぱり俺もジャパニーズヒューマンだからやっぱりジャパニーズはやっぱりジャパニーズに近いとこじゃん。やっぱり最近イングリッシュを遠くすぎてるせいか、やっぱりジャパニーズのそのプレイ、あー待って、そのスピード、もういや知らねえ、もういいや、もうむしろいや知らねえ、もういや、オッケー、ウルシーのカンファウル、ムービングレッツゴー、オッケー、よし、65のスピードだからもういいや。で、レッドに見えるのがキャラメルなんとかちゃん、まあいいや。でもね、俺もやっぱりキャラメル大好きだ。キャラメルも大好きだけど、やっぱり俺はやっぱりスイートのキャラメルっぽいんだけど、今のデュアルは残酷でバウルだから、やっぱり少しでもそういうキャラメルみたいに優しい。おーれ、やっぱ言ったこっちゃねえじゃねえかよ、行くぞマジブレーキ。いやでも絶対これやっぱりさ間に合うわけないよね、ははは。おーピピさあ皆様、オーバーの時間です。オーバーラン、オーバーラン、オーバー、オーバー、オーバーラン、オーバーラン、ラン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 Five hundred eighty-one。 ネクストステーションじゃきちいっすか。まあいろいろ言いたいこともあるかもしれない、エブリワンは。でもちょっと待ってくれ、今は悪いけど少し、いやさ、俺シンキングしてきてんだよね、だいたいなんかトレインシミュレーターのさ実況してんだけどさ、ずっとさ俺はこの電車でこうな、毎回なんかスクリームのリピートの繰り返しだと思うんだよね、なんか毎回きついよ。いやなんか俺なんかね、なんかね、なんかなんかな、まあまあ別に、まあちょっとごめん、喉が待ってね、ああそうそう、危ない、オッケー、ちょっと感謝しなんてな、感謝しな、ちょっとごめん、待って、ちょっと待って、休憩、待って、お願い。ご飯がすっつるっつる、おかわり。ご飯がすっつるっつる、ご飯なくなっちゃった。よし、すまん、オッケー、オッケー、ボディコンディションリカバリー、オッケー。
今45のスピード見たから、このスピードゾーン今維持してるのね。このスピードゾーン、このスピードゾーンセーブしよう。セーブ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 、オッケー。で、16のスピードリミットはあるけど、45のまあ、その干渉主義の優先しなくちゃいけない。で、15のスピードリミット来てくれ、やっぱり45のスピードリミットは守らなくちゃいけないから、45は。まあ、あれ、低い方優先しないと、ローンの方は。で、これは山用ニューエクスプレス。うん。ニューエクスプレス、確か新幹線か。まあ、確かね、電車でゴース3に確かね、あれ、ニューエクスプレスバージョンの、確かトライアルバージョンからね、確かね、体験版が。そうだな、次回それやろうかな。今回の列車は確かスローリアトレインだから、まあ、スローリアトレインって言っても、まあ、十分エクスプレスピードでさっきすげえスピード出してたけどな。キアな、85。あーちょっと待ってくれ、ちょっと待ってくれ、ちょっと待ってくれ、待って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 、85じゃない、これ55や、うん、これ55じゃねえかよ、これ55だ、いや85じゃん、55じゃねえか、待って、ビューティフルリバー、うん、ビューティフル、うん、ビューティフルだな、うん、この川のようにな、俺のハートピュアになればいいんだけどな。でもやっぱりそんなピューハートは誰も手に入れるもんじゃない。レッドシグナル、ストップだな、しかね、ウォッチャー、もう一丁マスボア、ふぅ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 、クリーンシュール頑張ろう、ムービングアウト、オッケー、全システムリスタート、レッツゴー、よし、待って、間に合うのか、 4D で間に合うか、 4D 時間40秒で間に合うか、いや40秒で間に合わせるしかねえんだよ、それが俺に当てるデューティーだからな。それにその使命を、総理、何を制するか忘れた、前、次は自分の R に向かってストップしてみせる、静かステーションストップ、ストップ待って、ストップ落ちたな、 OK、 スピードゆっくりでも待ってね、いや待って待って、ゆっくりこう、ゆっくりこう、 OK、 待って、ゆっくりこう、ゆっくりこう、ゆっくりこう、 OK、 ゆっくりこう、で、時間、ゆっくり、時間がないぞ、時間がないぞ、時間がないぞ、待って、時間がないから止めね、止めるぞ、待って、OK、 ブレーキモードシュート、ブレーキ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 、はい、ブレーキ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 、はい、ブレーキング、いや、はあ、じゃダメだった、ダメだった、これダメだった、全然ダメだった、全然ダメだった、クソ全然ダメだな、やっぱりあれな、エクストにブレーキモード安定してない、やっぱり、まあいいや、でも今回はちょっと目立った大花もなので、今回目立った大花も結構、いやあったか、一回あったか、一回あったか、 OK、 さあターミナル近づいてまいりました、ネクストステーションはハッキャッター OK、 1 2 3 GO、 あれおかしいな、あー落ちた、あれおかしいな、あ、そうか、あれか、クラクションと同時にできないんだ、そうか、はい、あ、ソウルフォンとあれ、エクストリームセール同時にできないんだね、わかった、デュアルにできないんだ、まあいいや、まあいいや、さっき0メートル速度できなかったな、エクストリームブレーキングコードで俺は0メートルでして見せる、で、そうだな、レフトに見えるのはあれか、ニューエクスプレスじゃないか、そうだ、新幹線、よし決定だ、次回は絶対新幹線だ、次回、次回は絶対新幹線のトライアルバージョンだ、 OK、 OK、 アプローチング、アプローチング、ハンカーダステーションアプローチング、 OK、 いくぜ、俺のファイナルストップ、3210983543、よしよしよし、グレート、グレートなんじゃん、一応まああれだな、グレート、グッドでもグレートでもないけど、一応1メートル、つうかあれだな、ツイームとハイスピード、いやなんかおかしい、ミステリアクションだな、ツイームと58、うん、なんというミステリアクションだな、まあ、一応止まったからよしよし、止まったからよしよし、 OK、 さあドライビングジャッジメント、ベースを厚くした、だけどそれがグッドな結果とは限らない、ワイトレス3続き編、というわけで今回のオペレーションはこれでコンプリート、最後に来てくれ、 Thank you very much、 See you again baby、 Bye、 で、まあ NEXT は多分近畿ゾーンか、まあ新幹線だな、ニューエクスプレス、楽しみにしてくれ、 Bye。